河野愛子の短歌やがて我は二十歳となるか二十歳とは痛く娘らしきアクセントかな帰らぬは胸深くして面影の角度を守る夜のありに蹴り真夜中にポッと尾を引く船笛を 聞くとき人海の音と思わむ触覚のごとく恐れに満ちている今日の心と書き記すのみ透けば書く光まつわる紙にして遠利の方に名づさいに蹴る。 とよ君の髪もて砂の上を引きずりゆく我は破れたる水仙として生きている我のすべての罪思う泣きつつ細き声をささぐる道の国深くいるにも合算のおぼろおぼろと 雪の降る道かそかなる黄色を保つ朝の月餅の小杖を離れて行きぬ肩の肉ともに薄っき我らにて遊びの中に脈取り合いぬロシア語のページもありし我が妻の日記ひそかに閉じておきたり 工房のごときあざみを手に持てり、海に続ける曇天の道。核のごと、町の明る歩きに歩み合う、女らは逃亡者たることもなく。夏の靴、しまいておれば、下に遠く、光にうねる、阿武隈川は、 夜の日は止めどなく雨に濡れているあるべきもなき聖家族派も行安の歩道に次々と降りるカラス弾みを持ちて走り合うなれ獅子村は死にはんなりとひっそりと 水の唇を受けやしぬらむ。